スーツアクターの方々、一人一人に個性があって、スーツのデザインと武器をちょっと個々に渡していけたらなと思いますので。殺害する。するんかい、思い思いのものをね、書いてもらえたらなと。ヒーロー決め台詞でクレジット入れようかはい、皆さんこんにちは、井上雅宏です。そして富田です。今日はなんとスーツアクターさんの選定が決まったということで、今日初めましての人もいるんで、はい、動きを見てみたいな。今日は僕はちょっと見るだけなんですけれども、やんないっすよ。今日はね、僕がきつい思いをするのではなくて、どんな作品を一緒に作り上げていくかっていう目線で僕は今日ずっとここに座りたいなと思ってるんで、じゃあちょっと練習始めたいと思います。よろしくお願いします。みんなちょっと初めてなんで、はい、ちょっと和気あいあいとやってみます。また顔の上まであげる。他の人切ろう。人数が足りないんだ。なんで言ってないよ、マジで。どっちかでもいいです。お、めっちゃ覚えますね。おぉ、そしたら次ああ、なるほど。全部やるんだしね。はいはいはい。お疲れ様です。お二人だけ見た目の感じです。お疲れ様でした。あのミットが振ったあなただと思ってやりましたよ。あんまりかっこよくないから、この殴るんだったらこうちゃんと自分が体勢がいい状態で殴ってほしいんで、ミットに対してポンってインパクトをつけるのは今できてるんで、そのこれがミットがない状態がここだと思って、はい、顔の前など、この距離だともうダメなんですよね、うん、これだと遠いから、ちょっと自分のリーチも考えて、はい、最初フルで打たなくていいから、こうやって決めたらここ、これは何の練習ですか。距離感、距離感、あのバーって立ち回りやってる時にパッてきた絡みの、はい、この振り向いた時の絡みの距離が近いのか遠いのかっていうのを瞬間的に把握する感じ、はい、こっちの人もあれこの距離でストレートっていいんだっけって思った時にどっちかが調整しなきゃいけない、はいはいはい、それでこっちの人がこう例えばこれぐらいの距離になった時に、あ近いなと思ってこう打っていいんだけど、うんうん、これだとこれがかっこよくない場合にやっぱ合わせるのはこっちだから、うん、なるほど、近いって思った時にこの分下がってあげる、はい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 、やるのと、まあ怪我しないようでこう振り返った時に近いなと思ったらこれこの距離を止めるっていう練習。あ、なるほど。打つ側だけじゃなくてその受け手の練習でもあるんですね。そうです、そうです。面が壊っちゃいます、ね、面が壊っちゃいます。こうやって合わせてからじゃなくて、これぐらいの距離を取ってこのまま選手、こういうことですね。わがままになっているパーティングを、顔でもいけるぐらいの緊張感を持ちます。5ミリ、はいはいはい、ちょっと10センチぐらい入りました。3ヶ月ぐらいありましたね。結構泣きかもしれない。人間とは対応としてどこか挑戦じゃないですか。
これが届かないだったらできなくて当たり前だけど、ね、できるようになるっていうサービスで、スーツアクターさんの場合はできて当然みたいな感じのところからどこまでできるかなんで、相当メンタル的にもかなり高度なものが求められるんじゃないかな。この人がこっちに乗せるタイプなのか乗せないタイプなのかでこんぐらい違うじゃないですか、はい、これがそのパンチの打ち方がどっちのタイプなんだろうなっていうのも把握してやるっていうのだから多分仲間でやってると分かってる、はい、初対面が一番なんか難しい避ける方必死ですね。こっからめっちゃ速くする。こっから避けたと思った瞬間からめっちゃ速く。いいよ。これだとなんか避けれなさそうな感じなんです。はい。今多分上に振ってくれてるんですけど。怖い。振った時の軌道でもうここら辺って見えてるんで。ここにめっちゃ取り上げてみる。あの一瞬でここ見るんですか。ここいい。ルールでもう決まってて、これ以上下に振らないっていうのがさっきでもうルールで決まってるから、はい、ここが見えたらもうそこに合わせて当たる。したら当たんない。これは。あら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 あ中田さんはまたそういうこと言う。ギリギリ、ギリ出てる、ギリ出てる。ちょっと躊躇してるな、中田さん。はい。はい。わあ、いいね。めっちゃギリ出てる。なんでそいつすぐやらそうとするんですか。運動しないって聞いてたの。しかもなんか危ない方。アクションマンガがある。すぐ覚えらんないですね。つけてすぐに足の立てもできるっていうのはさすがですね。このスーツアクターの方々一人一人に個性があって面白いですね。こう最初からこういかないでちょっとこう倒す感じです。本物から入ってますよ。ヒヤッとする。これだからキャラショーでよくある こういうやつ。はい。多分みんな思ってると思うんですよ。これどこも決まってなくて、うん、なんでこれで止まらなきゃいけないんだみたいなあるんですよ。実際はこのここの骨で肘のここら辺にある筋をこうやって。おお。こんな感じだな。みんな随形した方がいいですよ。あで原理だけ分かったと肘の3本ぐらい上のところにちょっとコリコリしたところがあるんですよ、はい、でこの状態で当てるのが痛くて、はい、ここに当てるこれ痛いんですけどこれ痛くないんですよ。ここ出すじゃないですか。骨と骨じゃないですか。こうしてこう。と食らったことがあるかないかに、こうなっちゃうんですか。今みんな食らったから分かると思うんですけど、こうなっちゃうんですか。顎が一回持ってかれる感じが、だからこれはこうなった時点でもうこの人食らったことない。感じとあと聞いてないっていう感じになっちゃうから、うん、みんな食らったことあるんだからこの感じが出ると思うんですね。90度じゃないかな。あ、痛い。そうあそうすると外れない、はいはい、絶対いつかいいとこに当たってゴリってなった時に下げれる。そうですね。
その、ってこっからこう。それで、だ。収録しました。収録しました。ちょっとあの、なんかよ。ちょっと、こう。あのこの5リット5リット5リットね、この3本ぐらいのところに。ありがとうございます。ありがとうございました。お疲れ様でした。細かいところいろいろやると発見もまだ全然いっぱいあるんで、やれてよかったです。強引に生きてきたよなみたいなところありますね。このアクターとしてまだまだあると思います。ありがとうございます。衝撃の角度、痛さをやっぱ体験して、それを嘘じゃなく本当にすればいいお芝居になるんじゃないかと。また頑張ってまいります。お願いいたします。ありがとうございました。本当にお疲れ様でした。お疲れ様でした。まあ、トミさんのこのアクションの世界観でちょっとやらせていただきたいなと思いますので、そこはちょっと合わせていただいて、あの素敵な作品ができればいいなと思っています。皆さんに演じていただくスーツのデザインと武器をちょっと個々に渡していけたらなと思いますので、こんなピンクな感じの、やっぱりピンクなんですね。ピンクなもう中二心をくすぐられる。いやもうそうですね。大好き。わかりました。いやでもかっこいい。はい、トミさんお疲れ様でした。どうでした、なんかこうスーツアクターの方は。やっぱ個性は結構みんなあるんで、それのなんか、まあ今日やったのは富田としてはこうやっていうのやりたいですよっていうのだけなので、うんうん、はい、それがこうその人ごとに解釈がこう変わって、うん、その人がやるとこうっていう色が出てくるといいなっていう、はいはいはい、みんな同じ色にしたいと思ってないので、うん、融合するところがこれから面白くなっていくかなと、うん、一視聴者として出るんですけど、はい、一視聴者として頑張って作ってください、はいはい、楽しみにしてます。よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。この動画の未公開映像はメンバーシップ銀会にて公開。金会員では月1で限定生放送もやってるので、よかったらぜひ入ってみてください。また別動画もよかったら見てね。チャンネル登録を忘れなく。次の動画でまた会いましょう。